うわぁ、イットのやつ、招待状を書くのにも代筆を頼むのかよ。ほんと、残念なやつというか。でも、新たき極上生成豪華大祭典って名前は、結構かっこいいな。美味しいものもいっぱいあるかもしれない。離島に行ってみようぜ。あれ、周りを見てもお祭りをやってるって雰囲気じゃないな。童心に聞いてみようぜ。何か知ってるかもしれない。彼女のために何かお困りごとですか？ん？お祭り？お祭りが開催されるという話は聞いていませんが、もっと詳しい情報はありますか？例えば、そのお祭りの名前とか。新たき極上？新たき派が主催してる新たき極上生成豪華大祭典だ。ああ、この前姿の彩り祭で騒ぎを起こしたあの新滝派ですね。ではあの未認可の催しのことを言っているんでしょうか？未認可の催し？いやいや違うぞ。新滝極上生成豪華大祭典のことを言ってるんだ。ああ、いえ、そう何度も名前を言わずとも状況は大体理解しました。その件について説明しましょう。確かに数日前、私どもはここで新滝派の者を見かけています。彼らはここの景観を損なうようなものをあちこちに積み上げていました。ここで姿の彩り祭よりも大きな祭りを開催するんだと先頭に立った者が言っていました。あれが多分あなたたちの言う祭りのことなんだと思います。話を聞いてみたところ、彼らは催しの開催許可も会場の使用証明も持っていませんでした。奉行所で事前に申請すべき手続きにもそういった記録は一切ありません。明らかに未認可なものでしたので、私たちは規定に従い強制的にその催しを中止させたんです。えっ、強制的に中止？じゃあ、あいつらまさか捕まったのか？いえ、彼らはそういった経験が浅かっただけで、安全対策も一応用意していたので、そこまではしませんでした。簡単にその辺の決まりを彼らに教えて終わらせています。安全対策？あいつらも安全意識はしっかり持ってるんだな。もし新滝派をお探しでしたら、天金島に行ってみてはどうでしょう。天金島はシャブ業が大小さまざまな祭りのために用意した会場です。その上、民間が主催する文化的な行事を育むことも目的としています。ですので手続きも費用も最小限なものになっているんです。このことは新滝派の人にも教えました。もし彼らに祭りを開催する気がまだあったら、あそこが一番適した場所でしょう。なんだか不安な気がしてきたけど、せっかく来たんだし天金島に行って探してみるか。
今回は大物が釣れたようだ。これが力だ。急がなくてもいいのよ。さっきと同じだな。荒滝派の人はいなそうだぞ。ここはシャブ業の代行が管理しているはずだ。そいつに聞いてみようぜ。どんなお面を作ったらいいんだ。二人とも何か用かい？ああ、わかったぞ。君たちもあの荒滝極上なんとか大祭典っていうのに参加しに来たんだな。そうだ、ついさっき天領奉行の九条沙羅様と長野原花火屋の宵宮さんも来たんだよ。宵宮さんは花火を届けに来た際、彼らが会場の準備をしているところをたまたま見かけたみたいでね、興味をそそられたのか見に行ったんだ。九条沙羅様の方は一体何のためにここへ来たのかよくわからなかったが、オイラたちよりも先にここに着いた人がいたんだな。で、荒滝派のやつらは今どこにいるんだ？それが残念ながら最近は島に空いている場所がなくてね。だから彼らには北西の小さな浜辺を会場として手配した。もう少し早く申し込んでくれていればもっといい場所を用意してあげられたんだが、北西の方に向かえば彼らを見つけられるはずだ。来てくれたか、マブダチ。ちょうどお前がいつ来るのかと思ってたところだ。来てくれて嬉しいぜ。俺様の会場を見てみろ。どうだ、これ以上いい場所はねえだろ。三方は海に囲まれ、空気も澄んでる。町の喧騒から遠く離れ、よそでは見ることのできない絶景を楽しめる。天金島を背にしたここは祭り文化の中心とも言えるだろう。極上のおもてなしと施設を独占できる好立地だ。さらに陸路も水路も利用できて交通の便がいい。徒歩や船であっという間に来ることができる。この会場を見た瞬間、俺様はビッときた。ここしかねえってな。あの瞬間、世界は大きく変わった。親分最高。絶対天領奉行のやつらに追い出されただけだよな。それより本題に入ろう。今回お前らに来てもらったのはもちろん俺様の新たぎ極上正々豪華大祭典に参加してもらいたいからだ。そしてこの祭典には大きな意味がある。俺ら新たぎ派の名を宣伝することにもなるから、今後仲間を募集するのに役立つって親分は言ってたぜ。それから忍の姉子の卒業をお祝いすることができるとも。あと資金不足で過去数回にわたって延期された団体活動の埋め合わせもだ。まさに大きな意味のある祭典だな。アキラ、最後の一言は余計だ。祭典つうのは宣伝すればするほど参加する人も増える。だから忍にはチラシを配ってもらってんだ。おい、忍は主役なんだろ。あいつが真面目に仕事してて、どうしてお前らがここでブラブラしてんだよ。俺様だって真面目に、真面目にお前らをもてなしてんだろうが。実は
親分はさっき帰ってきたばかりなんだ。お前らがもうすぐ来るかもしれないからわざわざ帰ってきたんだよ。親分も忍の姉子と一緒に頑張って客寄せしてくれてたんだぜ。おいおい、そう褒めんじゃねえよ。おい、虫使い野郎も真面目に働いてたんだな。珍しく頼りになるじゃないか。ふっ、サラとムチビスケに話すことはねえ。それより兄弟、今回の祭典について何か聞きてえことはねえか。あの長野原花火屋の店主のことか。あいつはほんと熱くておしゃべりなやつだよな。天金島に荷物を届ける途中、たまたま俺らの祭典を知ったみてえだ。この祭典を気に入ってくれたらしくてお祝いに来てくれた。次は花火を用意してくれるとも言ってたぜ。今後は荒滝屋も長野原花火屋にちょくちょく顔を出した方が良さそうだな。それより兄弟、今回の祭典について何か聞きてえことはねえか。あのクソ天狗のことか。あいつにも一応招待状を送ってやったんだよ。だがあいつはそれを受け取らなかった上にわざわざここまで来て掲示板を立てやがった。観光客への警告だとか言ってデタラメなこと書きやがって。しかもだ、その内容書き換えるなよって俺らに釘まで刺してきた。俺ら荒竹屋をつけ狙うとは実に卑劣だ。いつか絶対に街中で正々堂々あのクソ天狗を倒してやる。この俺様があいつをみっちり懲らしめてやらねえと。それより兄弟、今回の祭典について何か聞きてえことはねえか。いろいろあんぜ。あそこの小さい丘が見えるか。あれは豪華峰っつって、あそこに立てば海に向かって自由に歌うことができる。このかがり火は炭で売りを焼くのにぴったしだ。で、こっちの箱は七星召喚をやるにも虫相撲をやるにもちょうどいい大きさをしてる。本当にいろいろあるんだな。だがこの祭典の一番の目玉は豪華菜宴だ。ほらこれを見てみろ。お前らにこっそり教えてやる。これは俺様が秘密の仕入れ先から入手した縄文だ。とある有名な陰陽師が残した小鼓で、本来なら800万マラもする代物だ。だがその売り手はこのかっけえ俺様と彼女には縁があるっつって割引してくれた。たった80万マラでいいって言ってくれたんだよ。800万モラもするものが80万モラになるなんて、どう考えても騙されてるだろう。当然俺様だってそんな安っぽい手口には騙されはしねえ。この小鼓の縁が破れてることに俺様は一目で気がついた。つまりこれは不良品だったんだよ。そんなもんが俺様に縁があるなんて笑えるぜ。だから俺様はもう一度値切った。最終的に8万モラで交渉成立したってわけだ。本当に儲けもんだぜ。得したのは相手の方な気もするけど。それより牛使い野郎が8万モラも出せるなんて、そっちの方が驚いたぞ。
たかが8万もらだ。俺様を甘く見るなよ。そのうちの2万は俺が出したけど。俺も。親分、なんで俺だけ3万なんだよ。2万、そして3万。牛使い野郎、自分は一銭も出さずに子分から8万もらも絞り取ったのかよ。おいおい、お前どういう計算してんだよ。俺様だって残りの1万もらを出せる。さて、食べんのはここまでだ。もうこんな時間だし、そろそろ白部のとこに戻んねえと。祭典はまだまだ始まったばかりだ。賑やかにするにはもっと人を呼ばねえとなんねえ。その小鼓をちゃんと持ってろよ。豪華祭宴を始める準備ができたら源太に声をかけてくれ。そんじゃまた後でな、兄弟。俺は新たき豪古祭の案内人の源太だ。豪古祭宴を始める準備はできたか。あ、そうだ、この小鼓だが、親分が一つ説明するのを忘れててな。俺たちみんな楽器には詳しくないから、始める前にお前が調整した方がいい。そうすればより美しい音が出るはずだ。さあ試してみてくれ。俺は新たき豪古祭で感想の募集を担当してるアキラだ。今回の祭りに対する感想を教えてくれないか。なるほど、感想は確かに受け取った。え、他には何かないのかって。別に話すことは特にないが、それに感想を教えてくれないかと、感想は確かに受け取ったとだけ言えばいいって親分に言われてるんだ。もし客からいつになったら意見を反映するんだと言われたら、しばらくお待ちくださいと答えればいい。他の催しでもみんなそうやってるって親分が言ってたぜ。いい部分だから真似したんだろうな。でもこれじゃ客をごまかしているだけだと忍の姉子に言われた。で、姉子は俺に筆記帳を用意してくれたんだ。ほら、お前の感想もこれに書いておいたぞ。忍の姉子が戻ってきたら見せるつもりだ。俺は新たき豪古祭の案内人の源太だ。豪古祭宴を始める準備はできたか。よし、豪古祭宴開始だ。
大変だ。親分がまた捕まっちゃった。ついさっき天領奉行の奴らが掲示板にお知らせを貼ったんだ。で、俺らの祭典が中止されることになった。詳しいことは分からんが、どうやら親分が天守閣の中でチラシを配ったらしい。将軍様もきっと新たき極上正々豪古大祭典に参加したいはずだとか言ってたそうだ。親分の言ってること間違ってなくないか。将軍様だってきっと参加したいだろう。ああそうだよな。お前はそう思わないのか。俺らの考えなんて今はどうだっていい。とにかく親分はその場で見張りの奥詰衆に捕まって天領奉行に連行されちまった。大丈夫、忍の姉子が解決してくれるはずだ。親分は軍事機密区域を荒らした疑いで、奥詰衆に連行された。その後あの九条沙羅様が親分の容疑を公序良俗違反に変えたそうだ。くそ、あの九条の天狗め、よくも親分にそんな重い罪を。おいバカ、これは罪が軽くなったんだよ。これなら署内で指導を受けるだけで済むはずだ。祭典の方は親分が出所するまで再開できないだろうけど、旅人心配しないでくれ。忍の姉子がうまいこと処理してくれる。きっと大丈夫だ。ひとまず俺らの祭典を支援してくれてありがとな。親分が出てきたらきっとお前のところに直接礼をしに行くはずだ。お前の旅が俺らの祭典と同じようにより良くなることを願ってるぜ。良くなることを願ってるぜ。